会でございますにもかかわらず、こんなにたくさんの皆様方が私、小池百合子知事候補、小池百合子の街頭演説にお集まりいただきまして、誠にありがとうございます。ありがとうございます。また、私の街頭演説にお越しの際は、ぜひ身に緑のものを何でも結構ですからつけてきてくださいねと申し上げていたら、あっちにも緑、こっちにも緑、あっちにもゆり子緑、本当にありがとうございます。あちらにも緑、ありがとうございます。今私のメッセージが少しずつ皆さんに届きつつあります。皆さんの心に響きつつあります。私は街頭に出て、そして皆さんと直接お話をすることによって、今大きな百合子のうねりがこの東京各地で広がっているということを確信をし、痛感をしております。皆様方のおかげでございます。本当にありがとうございます。私はこのそばの中央大学の大学院の公共政策、そこで客員教授もやっておりました。ですからこの地域にはしょっちゅう参っていたんですけれども、大学院の窓から見えるのがですね、パラシュートがヒューッと上がって、突然わーっと降りるであるでしょ。ヒューッと上がって突然降りるというスリル満点のあれですよね。私、崖から飛び降りると申し上げました。遊びはですね、絶対安心の中でスリルを味わうところなんですけれども、私は政党の推薦を頂戴しておりません。パラシュートもついておりません。安全ネットもございません。しかしここは東京を変えていきたい、東京をもっと透明化していかなければならない、見える化しなければならない。どんどん膨らむオリンピック・パラリンピックの予算、最後に請求書がぎゅっと東京に来て、そして都民の皆様方の税金に訳も分からず、いや東京オリンピック・パラリンピックを成功させなければいけませんからね、そもそもホストシティは東京ですから、はいこれだけ払ってくださいというようにすぐに答えるわけにはいかない。だから私は東京大改革という名のもとに、まずは都政を都民のためにもう一度改めて取り戻すということを最大の争点に挙げさせていただいたわけですが、皆さんいかがでございましょうか。その上でなすべき課題は山積をいたしております。待機児童、そして高齢化する、さらには空き家問題だってあります。いやいや、東京は稼ぎ頭ですけれども、今どんどん東京の地位が下がってきている、世界的に見て。それでいてもっと成長戦略がアベノミクスでも遅れが見えている。私はこの東京という大特区において、さまざまな障害となっている問題を、これを乗り越えて、リーダーシップで乗り越えて、そして稼ぎ頭東京、それをもっと研ぎ澄まして、世界一、アジア一の素晴らしい経済拠点、金融拠点にしていきたいと考えているんですが、皆さんいかがでしょうか。だってね、ワールドビジネスサテライトの世界サッカーですよ。見てた？ありがとう。80年代の終わりから90年代、いわゆるバブルの時期も経験をいたしました。しかしあの時のマーケット、世界は東京、ロンドン、ニューヨークが三大拠点だったんですよ。それが東京がどんどん自利品になって、バブルの後遺症もありました。そしてその地位の低下が行われてしまっている。そして東京の国際化はなかなか進んでいない。例えば首都、あちこちの先進国の首都に行きますと、やはり英語っていうのはもう必要になっているんですね。このところの教育の問題も考えなければなりません。そしてそうは言っても、その経済の担い手は一体誰ですか。人間ですよ。働く人ですよ。働きながら子育てもしようという女性もそうですよ。
今日は日曜日、そして明日は振り替え休日ということで3連休になってますね。日本はこのようにいわゆるハッピーマンデーという制度を導入することによって休みが増えました。でも各国はそんなに国が決めた休みってないんですよ。日本は国がここの日は休みましょうっていう初めてそれでみんなが休める。私はね、その意味ではね、まあ日本人っていうのは真面目だけれどもみんなで苦しんでいるんじゃないかな。だって隣の会社がやってるんだからうちもね、あの人がやってるんだからうちも働かなくちゃ。長時間労働になってどれほど若い人たちの男女の出会いがなくなってるでしょうか。長時間労働でもっともっとスポーツ、余暇を楽しむ時間があるはずなのに、長時間労働で朝から晩まで働いて、満員電車に揺られた朝から晩まで働いてみんなヘトヘトになってる。今日はね、こうやってそういう合間に皆さんはリラックスするためにこちらにお集まりになったんだろうと思うんですが、私のクールビズを思い出してみてください。あの真髄は何かというと、まず第一に地球温暖化対策。地球温暖化対策というと、まあ誠にその通りですなと、それで終わっちゃうんですね。でもその原因は一人一人のライフスタイルである。一人一人の電気つけっぱなし、そして水はだんだんと流しっぱなし、そういったことにですね、清浄を楽しく流したのがあのクールビズです。そして2つ目のポイント、この地球温暖化対策、お金をかければできるものというものでもありません。国民の皆さん、都民の皆さんが主体となって、あ、私がこうすれば地球温暖化が少しでも妨げられるんだと、皆さんに私は環境大臣としてお伝えしたら、たった10年で変わったじゃないですか。クールビズよかったでしょ。あの中心の娘は実はたけしさんで、あのたけしさん、赤信号をみんなで渡れば怖くない、これ名言ですよ。日本人はね、やはり隣の人と近所の人と違うことってやりにくいんです。上司がやってるからといって、そして上司がね、長時間働いたりきちんとしたずっていると、その部下ってそれ以外のことできないじゃないですか。だからこそせーので変えたのがあのクールビズだったんです。それも何をタイトルにしたかというと、地球温暖化防止ですよ。結果として皆さん楽になった、涼しくなった。それによって冷房の設定温度も少し上げて CO2 の排出を下げるというトータルな政策があって、予算もそんなかかっていないんです。ですから私は皆さんの共感を呼ぶそんな政策をこの選挙戦の間しっかりお伝えをして、やっぱり小池さんにこの都政を託すとワクワクして楽しくて、それでいてちゃんと子どもさんを持てるようなそんな社会に、そんなメガシティに私はしていきたいと思ってるんです。批判ばかりして否定ばかりして、じゃあどうするんですかのアイデアがないというような、そんな候補はいりません。そして福間連と言われている、どこで誰が何を決めているかわからないような都政において、その一部の人たちの都合のいいリーダーを選ぶわけにもいきません。私は都民の皆様方の心に一つ一つ訴えかけて、そして皆さんの気持ちをしっかり汲み取って共感を得て、この大都市東京を大きく変えていきたい。そして皆さんがああ小池さんでやっぱり良かったと思ってくれるような、そんな都知事を目指したい。そして私自身日本ウェイトリフティング協会の会長を務めております。オリンピックのシステムについてはよく熟知をしております。アスリートファーストのオリンピック・パラリンピックにしなければならない。そして前のオリンピックはパラリンピック部分は入っておりませんでした。今回のオリンピックについてはパラリンピック対応ということをしっかりすることが、これからの東京の高齢化対策、具体的な高齢化対策へつながっていき、それこそがレガシーとなる、私はこのように考えているわけでございます。
長時間労働も改めてまいりましょう。そして国が休めというから休むというような強制的な休日ではなくて、もっと会社の雰囲気、組織の雰囲気もクールビズの時のようにトップから変えることによって、そこで働く皆さんお一人お一人がもっと仕事がしやすい、そして生産性を上げていく、それによってだらだら長時間労働からもっと効率を高めて結果的に企業も儲かる、そんな方式を改めていきたいと思っております。そのことをまず長時間労働の禁止ということをまず都庁の職員から始めていきたいと思います。何、都庁の職員の方がさっさと帰っていいなと思われるかもしれません。しかしね、いろんな届け出を出したりですね、細かいことでね、それぞれの企業や個人のその手続きなどなど時間かかりますね。あまりにも細かいですね。そして出す書類はこっちの部署であったり、あっちの部署であったり、もうあっちこっちに書類出さなくちゃいけなくて、ここが不備ですって言ってまたゼロからやり直ししてますよ、そういう話ですからね。私はワンポイントサービスのように都民の目線に合わせて、都の仕事の都合ではなくて都民の目線に合わせたような手続きなどを進めていくことによって皆さんもスピードアップする、そして都の職員もならならとやっているのではない、要請するのではない、もっと生産性を上げて、そして今日の落語がしっかりと楽しめるような、そんな時間的ゆとり